こんにちは、クララです。もし、誇りと愛が一人の人間を動かし、そして滅ぼすとしたら、その人の名前はきっとハンス・アクセル・フォン・フェルセンでしょう。美貌、教養、家柄、そして知性、すべてを兼ね備え、ヨーロッパ中の王侯貴族が一目を置いたスウェーデンの貴公子。しかし、彼が生涯で望んだものはただ一つ。ある一人の女性の幸福とその微笑みでした。今日はそんなフェルセンの運命と心を医学と心理学の視点を交えながらお届けします。彼の生きた美しい悲劇に静かに思いを馳せてください。1755年、スウェーデンの名門貴族に生まれたフェルセンは、幼い頃から王家に仕える家柄に育ちました。礼儀作法と教養を身にまとい、周囲からはスウェーデンの王子とさえ囁かれるほどの存在でした。彼は金色の髪と青い瞳を持つ美しい顔立ちで、社交界に現れると空気が変わるとまで言われたほどの魅力を持っていました。彼はフランス語、ドイツ語、ラテン語を流暢に操り、音楽や文学にも通じた教養人でした。こうした背景が彼をヨーロッパの宮廷で際立たせていたのです。18歳でヨーロッパ各国を歴訪し、1774年、ヴェルサイユ宮殿を訪れた時、運命の出会いが舞い降ります。彼の視線の先に立っていたのは、まだ少女の面影を残すフランス王太子妃、マリー・アントワネットでした。二人は瞬く間に惹かれ合います。彼女ほど気品と優雅さを備えた女性を私は見たことがない。それはまさに一目で心を奪われた瞬間でした。彼女の中に秘められた強さと孤独、その両方に彼は魂ごと惹かれていったのです。マリーもまたきらびやかで窮屈な宮廷生活の中でフェルセンを信頼できる人物として受け入れました。ヴェルサイユ宮殿の決まり事やドロドロした政治の争いの中で暮らしていた王妃にとってフェルセンの率直さと誠実さは安らぎを与えるものでした。やがて二人の関係は友情を超えた信頼と愛の領域へと静かに歩み始めます。数年後、フェルセンは王妃の元へ戻るべく再びフランスを訪れます。それはアメリカ独立戦争にスウェーデン貴族として参加した後の1780年代の初めの頃でした。軍事戦略や外交にも通じた彼はヴェルサイユでさらに注目されるようになりました。当時のフランスは政治が不安定で、もうすぐフランス革命という大きな変化が起ころうとしていた時代でした。フェルセンはマリーとの関係について自分から話すことはほとんどありませんでした。しかし彼が残したたくさんの手紙には王妃への深い愛情と特別な思いが現れています。彼女を失うこと、それだけが私の恐怖だ。王妃の尊厳と名誉を守ること、それがフェルセンの人生そのものになっていったのです。二人が恋愛関係にあったかどうかは歴史家の間でも議論が分かれます。手紙には親密さが読み取れるものの、深い関係を示す決定的な証拠はありません。しかし心理学的にはこのような愛を崇高化された愛と呼びます。現実よりも理想が先行し、肉体を超えた精神的な結びつきが強化されることで、愛は自己犠牲や献身という形へと変わっていきます。フェルセンにとってマリーは守るべき存在であり、彼自身の生きる理由になっていたのです。1789年、フランス革命が勃発。王政は崩れ、マリーとルイ16世は監禁され、命の危機に瀕しました。フェルセンは全てを捨てて彼女を救う決意をします。1791年、彼が主導したヴァレンヌ逃亡計画、王族をパリからオーストリア国境へ脱出させる大胆な作戦でした。フェルセンは馬車を用意し、ルートを綿密に計画、自ら御者として変装し、深夜の街道を駆け抜けました。しかし、ヴァレンヌの町で国王一家は身元を暴かれ、逮捕。フェルセンだけが国外に逃れました。この失敗は、フェルセンの心に深い傷を残しました。それでも彼は諦めず、1792年にパリに潜入。マリーと密かに面会し、さらなる脱出を試みましたが、
革命の勢いは止まりませんでした。彼は王党派として国外から王妃の救出を模索し続け、彼女の名誉を守るために奔走しました。1793年1月21日、ルイ16世は処刑され、10月16日、マリー・アントワネットもギロチンで命を落としました。スウェーデンでこの知らせを聞いたフェルセンは深い悲しみに沈みました。彼の日記には彼女を失った深い悲しみで埋め尽くされており、妹に宛てた手紙には、私の心は永遠に彼女と共にあると記されています。フェルセンはこの時期、外交や王党派の活動を続けながらも、明らかに落ち込みが顕著になっていました。友人たちは彼の憔悴した姿をまるで魂が抜けたようだと述べています。私はまだあの声を忘れられない。あなたの笑顔が浮かんでくる。彼の言葉には愛と後悔、そして深い悲しみが潜んでいました。マリーの死後、フェルセンは一度も結婚することはありませんでした。彼の中にはあの日から時間が止まったままでした。そしてその心に広がっていたのが複雑性悲観でした。医学的には複雑性悲観は大切な存在の死後に発症することが多く、深い悲しみが長期にわたって続きます。この状態が続くと、自己評価の低下、未来への希望喪失、自責の念などが強まり、日常生活への意欲も低下していきます。フェルセンの日記や手紙からはその兆候が伺えます。彼女はもはやこの世にいない。私の心の半分が失われた。私はもう生きていたくない。世界にはもう何の意味もない。彼女を救えなかったことが私の人生最大の苦しみである。現代の心理学では複雑性悲観は心的外傷後ストレス障害 PTSD と類似の症状を示すことがあります。フェルセンの場合、バレンヌ逃亡計画の失敗や王妃の処刑といったトラウマが彼の精神に深い影響を与えたと考えられます。このような精神状態では現実と幻想の境目が曖昧になり、過去に生き続けるようになることもあるのです。フェルセンにとってマリーはただの過去ではありませんでした。彼の中で彼女は今も存在する女性であり、その愛は彼の心に生き続けていたのです。1810年、祖国スウェーデンでは皇太子カール・アウグストが41歳で突然死するという事件が起きます。軍隊の訓練中に倒れ、そのまま息を引き取りました。現代の医学では、この死因は脳出血であった可能性が高いと考えられていますが、当時の記録では断定できません。高血圧や動脈硬化によって脳内の血管が破裂するもので、激しいストレスが引き金になることもあります。しかし、当時の医療知識は乏しく、死因の特定も困難でした。そのため、毒殺ではないか、とみんながフェルセンを疑いました。彼がカール皇太子の政敵とみなされていたこともあり、民衆の怒りと不安の標的となってしまったのです。これは心理学でいうスケープゴート現象。集団が不安定な時、その不安を一人の個人に押し付けて安心を得ようとするメカニズムです。スウェーデンではフランス革命の影響や国内の政治的対立から貴族階級への不信感が高まっていました。フェルセンはその象徴として民衆の怒りを一身に受けたのです。1810年6月10日、フェルセンは皇太子カール・アウグストの葬儀に参列するため、ストックホルムへ到着したばかりでした。葬儀が行われる会場へ向かう途中、沿道に集まった群衆が、王太子の死はフェルセンの陰謀によるものだという噂を信じ込み、激高しました。殺人犯だ。貴族のくせに国を滅ぼした。群衆はフェルセンの乗った馬車を取り囲み、引きずり出し、石や杖、そして拳で激しく打ちつけました。護衛の兵士たちは怒り狂う民衆を制止することができませんでした。そして、かつて愛した王妃マリー・アントワネットが革命の民衆によって命を奪われたように、フェルセンもまたストックホルムの路上で無残にも撃ち殺されたのです。享年54歳。彼は最後まで愛した人と同じように不当な民衆の怒りに巻き込まれるという悲劇的な運命をたどったのです。
彼の手紙は19世紀以降に公開され、多くの文学者や歴史家によって研究されてきました。ロマン主義の時代には、フェルセンの愛は純粋で悲劇的な情熱の象徴とされ、数々の小説や舞台の題材となり、人々の心を魅了しました。その多くが政治や名誉の記録ではなく、一人の女性への変わらぬ愛と祈りに満ちたものでした。彼女の記憶を胸に、私がただ生き延びているだけだ。私は彼女を愛していたし、今もなお愛している。時代が変わっても人の心に残るものがあります。それは声にならなかった愛、報われることのなかった思い、それでもなお誰かの幸福を願い続けた心。フェルセンの人生はそのすべてでした。このチャンネルでは、歴史に名を刻んだ人物や作品の中で輝いたキャラクターたちの知られざる病や運命を医学の視点から解き明かしています。もしこの物語が心に響いたなら、チャンネル登録と高評価をお願いします。フェルセンの人生、あなたはどう思いましたか？コメントで教えてくださいね。それではまた次の物語でお会いしましょう。クララでした。